皆さんこんにちは。痛みだより1月7日号です。1月12日土曜日午前10時、小谷池公園内の多目的広場で新春恒例の消防出初め式を実施します。式典の後、消防職、団員、自主防災組織、幼年消防クラブの観閲行進や演技、そして消防署による一斉放水を行います。会場には伊丹市のマスコット、タミマル消防士も登場しますので、どうぞお楽しみに。お問い合わせ先はご覧のところになります。伊丹市消防局消防総務課、電話番号は 072-783-0122、 783-0122 となっています。それでは今週の痛みだより姿勢情報から始めてまいりましょう。それでは姿勢情報です。担当は藤井加奈子さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。伊丹市の公立の保育所、保育園、子ども園で平成28年から取り組まれている食物アレルギー対応の給食の話題です。近年増加傾向にある子どもたちの食物アレルギー、アレルギー症状も重症化しつつあり、毎日出されている給食を食物アレルギーに対応した献立にする必要が出てきました。これまでは食物アレルギーを抱えている子どもたちに対して個別に対応してきましたが、食物アレルギーがあってもなくても子どもたちみんなで同じ給食を味わえるようにと始められたのが仲良し給食です。今回は仲良し給食がどのようなものなのか、子どもたちの給食の時間にお邪魔してご紹介します。伊丹市保育課の柳田さんにお話を伺いします。よろしくお願いします。お願いします。伊丹市の公立の保育所、保育園、子ども園で取り組まれている仲良し給食とはどんな給食なんですか？仲良し給食とは、アレルギーの原因となる食材を極力省いて、献立を作っておりまして、アレルギーのある子もない子も一緒に食べて、美味しかったねと共感できる安全で安心な給食のことです。どういった経緯で始められたんですか？アレルギーを抱える子どもさんは年々増加していっております。伊丹市内の公立の保育所、保育園、子ども園では約 5% の子どもさんが何らかのアレルギーを抱えていっています。で、やっぱりアレルギーも重篤化していってたりとか、アナフィラキシーショックを起こすっていうこともあります。で、平成23年にアレルギー対応マニュアルを、作成するように奨励があったんですけれども、伊丹市ではまだ作成がされておらず、そのマニュアルがないところで献立を作っておりました。で、卵アレルギーというふうなことを言われながら、よく火を通せば卵焼きが食べれるよっていうお子さんがあったりとか、コップに牛乳が2分の1とか3分の1やったら飲めるよとかっていうふうなことがありましたので、そういうことがあると調理師さんの方も作るのにすごく気を使ってしまいますし、せっかく作ったものを今度保育士さんの方でご配っていうことがあったりとか、職員みんなが疲弊するような状況でありました。平成27年にアレルギー対応マニュアルを作るチームができました。でそれによって平成28年4月からマニュアルに沿った献立を実施することになりました。で当初は、お弁当を持ってきてもらうっていうこともありということになってましたので、それ専用の冷蔵庫を購入したりとかしてたんです。ですけれども、お弁当を持ってきてもらうということになると保護者の方の負担にもかかってきますし、子どもさんもやっぱ同じものを食べてないので、献立が良かったという共感ができないという状況になってました。でそれを解消するのにどうすればいいかっていうことで、調理してやるとか保育してちょっと考えたところ、 それでは反対にアレルギーの子に合わせた献立をしたらいいんではないかというところで、この仲良し給食に発展していきました。保護者も職員の方も負担が減って、みんなで美味しい給食を食べれるようになったんですね。そうなんです。
特に春先にやっているカレーパーティーでは、今までアレルギーのあるお子さんは別鍋から作ってたんですけれども、今はもう一緒のお鍋から食べれて、みんなが同じものを食べているので美味しかったねと共感できるようになりました。いよいよ給食の時間です。子どもたちが給食を食べる様子を覗いてみましょう。ブロッコリーは大丈夫？それでは私も仲良し給食を食べてみたいと思います。本日の献立はかぼちゃの仲良しグラタン、野菜のオイスターソテー、そしてブロッコリーです。これらはすべて卵や乳製品を使わずに調理されています。それではいただきます。ではかぼちゃの仲良しグラタンをいただきます。かぼちゃの甘みもしっかりあって、このグラタンに関しては小麦粉も使っていないんですけども、ちゃんとクリーミーでグラタン風味になっています。美味しいです。それでは野菜のオイスターソテーもいただきましょう。すごい優しいお味なんですけども、素材の味が生かされています。これなら子どもたちにも食べやすそうですね。それではこの給食を日々作っている調理師さんにもお話をお伺いしましょう。平岡さん、大西さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。給食とっても美味しかったです。ありがとうございます。この仲良し給食の献立なんですが、毎日どのように考えて作っていらっしゃるんですか？はい、8つの保育所、子ども園が毎月会議を開き、献立内容を検討し、食物アレルギーの原因食材である卵、乳製品を含まない食材を選んで、基本的な献立を作っています。基本的な献立が考えた後、各保育所、子ども園に持ち帰り、通ってらっしゃる子どもさんのアレルギー状況に合わせてもう一度見直しています。各保育所、子ども園で工夫した点ですとか、配慮している点とか、そういったものの情報を共有し合ったり、また調理実習を行ったり、研修を開いたりと、今後の献立作りにつなげていってます。はい、今日いただいた以外にも具体的にどんな献立があるんですか？ではまず写真を用意しましたのでご覧ください。まずタラのカレーピカタです。卵の代わりにコーンクリームを使います。見た目も食感も卵で作ったピカタと同じような感じに仕上がります。マグロと豆腐の揚げ団子です。卵の代わりにつなぎとして山芋を使用します。卵の時と同じようにふんわりした食感に仕上がります。とんかつフライですが、卵の代わりに小麦粉1、水1、油1の割合で作った衣でフライを作ります。卵を使った時と同じようにパン粉がしっかりついて美味しいフライができます。で、おやつのホットケーキです。豆乳とサラダ油を入れて作ります。ふんわりとした食感に仕上がって、とても子どもたちに人気があります。卵や乳製品を使わなくても豊富な献立が用意されているんですね。子どもたちも楽しみですね。これからも安全で安心な美味しい給食を作ってください。平岡さん、大西さん、ありがとうございました。ありがとうございました。最後に保護者の方にも仲良し給食についてお話を聞いてみましょう。食物アレルギー対応の仲良し給食はいかがお思いですか？それはもうアレルギーをお持ちのお子さんもみんなと一緒に同じものを食べれるということはとてもいいことだと思います。で、家であんまり食べないものも出していただけて、それはもう完食して毎日来るのでいいなと思います。うちは特にアレルギーはまだないんですけども、
に、連絡帳の方にはいつも、給食もおやつもいつも全部食べてるっていうふうに書かれてるので、まあ、みんなが仲良く同じものを美味しく食べれてるんだったら、まあ、いい取り組みだなとは思います。うちの方はアレルギーは特にないんですけど、みんなと一緒に食べて楽しいみたいです。子供さんと給食のお話しされることありますか？いつもします。お兄ちゃんここの保育園出身だったので、もう保育園のご飯の方が美味しかったといつも言います。子供もすごく喜んで食べてるなって感じます。私も保育園で働いてるんですけど、食とかの問題も多々あるので、そういうのも減らせると思うし、やっぱりね、アレルギーの子だけなぜ違うの食べてるとかもあるので、いいと思います、はい、食物アレルギーがある子もない子も一緒に同じ給食が食べられる仲良し給食、安全で安心なことはもちろん、調理師さんたちの毎日の工夫によって栄養があって美味しい給食に仕上がってました。これからも伊丹市の公立の保育園、保育所、子ども園では豊かな食体験を通して生きる力を育み、仲良しになれる給食を提供していきます。とっても美味しそうでした。今回は伊丹市の公立の保育所、保育園、子ども園で取り組まれている仲良し給食の話題でした。見た目にも可愛くこう盛り付けがされていて、いかにも子どもたちが食べたくなるような、そんな給食でした。そして人間っていうのはこうみんなと同じものを食べることで親しくなったり仲良くなったりするので、まさに仲良し給食ですね。そうですね。食物アレルギーの原因食材を取り除くのではなく、みんなが食べられる食材を使って献立を考えるのが仲良し給食です。私も給食を食べさせていただいたんですが、かぼちゃのグラタンはホワイトソースを使わずにクリーミーで、グラタンの味と食感になるように調理されていました。そのホワイトソースに小麦粉と乳製品が含まれているんですよね。そうなんですよ。もうかぼちゃもホクホクして甘くて、とっても美味しい給食になっていました。子どもたち同士が美味しいねと共感できる給食の時間になっていました。ありがとうございました。市政情報担当は藤井加奈子さんでした。